right by your side, lost in every move, writing down your smile。こんにちは、IKEA 大好きなサヌです。よろしくお願いします。今回は春の新商品の中で注目のアイテムを紹介していきます。こちらのロンニンゲというダイニングテーブルは1万円も安くなりました。サイドに同じシリーズのワゴンを置くのとっても可愛いですね。さらにこちらにはロースコグワゴンにランドセルが置かれていました。この何とも言えないラフな置き方がリアルですね。このワゴンについているマグネットフックはとっても磁力が強いのでおすすめです。まずはキッチンコーナーからこちらの新商品を紹介します。こちら何だと思いますか？側面に吸盤がついているんですけども、これが驚くほど強くって、こんな棚にもくっついちゃうぐらい強かったので購入してみました。この日はプロのインテリアコーディネーターの竹川理恵子さんと一緒に IKEA 散策をさせていただいてたんですけども、理恵子さんもとてもシンプルでいいですねということで購入されていましたよ。でこちら何かと申しますと、スポンジなどを置くものです。組み立てってほどではないんですけども、この吸盤をねちょっと押し込むのがちょっと硬かったので、こんな感じでもう本体を曲げる勢いで回転させながら入れると入りました。でも吸盤って言うて信用できないなと思ってていつか落ちるんじゃないのかなと思ってるんですけど、しばらく様子を見たいと思います。今もう、5日ぐらいかな経ってますけども、今のところは全然余裕でくっついてます。かなり強くくっつくので最初取れなくて焦ったんですよね。上にずらしていくと取ることができました。非常にコンパクトですのでスペースがないキッチンなどにおすすめだと思います。あと吸盤でなくても足もついてますので、すごくささやかな足がですねついてますので置いて使うことも可能です。あとはこのような食器用ブラシを置くことも可能です。こちらのソープディスペンサーも IKEA の新商品でして気に入って使っています。ガラス製なので見た目もいいんですよね。ファミリーマートのコンビニのシール印刷でこのラベル作りましたって言ったんですけど、シール印刷の4分の1サイズがおすすめです。以前2分の1サイズで貼ってたんですけど、やっぱ大きすぎて剥がれてきちゃったんですよ。私の貼り方が下手くそだった説もありますけども、ファミリーマートでシール印刷される方は4分の1サイズでラベルを作るのがおすすめです。液体のハンドソープって結構派手な色をしてたりすることあると思うんですけど、こちらの茶色いボトルですと中の色も気にならないので、その点も気に入って使っています。で IKEA の吸盤が強いっていう話をしたいんですけども、先ほどのそのスポンジ置きの吸盤もとっても強かったんですけども、こちらのティスケンシリーズの吸盤もとっても強いんです。本当に注意が必要なぐらい吸盤が強いんです。こちらねまだ未使用品なんですけども、この吸盤の感じ、このすごい肉厚な吸盤っていうのをちょっとお伝えしたくて、わかりますでしょうか？この白い部分ですね。吸盤なので気軽に取り付けられるなと思ったんですけど、本当に剥がすのが大変なぐらい強くて、剥がす時はカードみたいなのを差し込んでじゃないと剥がせなかったぐらい強いので、位置をしっかり決めて貼ってください。こちら以前 DM でこんな使用例をフォロワーさんが送ってくださいました。また他にもいろんな種類があって、このようなクロム調のフックなどもあります。お風呂がマグネットがつかない方、 IKEA の吸盤シリーズを見てみてはいかがでしょうか。プロのインテリアコーディネートの方が IKEA で何をチェックするのか気になりますよね。こちらのフロアライトをすごく注目しているっていうことで紹介いただきました。グリーンとゴールドの組み合わせもすごく可愛いですし、ちゃんとこの首が角度を変えられるのもとても機能的で、それでこのお値段っていうのが本当信じられないですよね。同じシリーズのペンダントライトもすっごく可愛いんですよ。これはプロも激推ししてました。こちらコードセットもセットでこのお値段ですからね。上の天井の付け根の部分もとっても可愛いです。前回の動画大変好評いただきましてありがとうございました。皆様から隠れた名品をアンケートで募ったんですけども、こちらのカトラリースタンドを挙げてくださった方がいました。結構これは新商品なのでちょっと今回紹介することにしたんですよ。これにメイク道具をしまっているっていう方もいらっしゃいました。これ半分は仕切りがついてないので結構大きいものも入れられるんですよ。確かにメイク道具の収納に使えそうですね。
ほんとこのお色がたまりませんよね。可愛いです。続きましてはキッチン用品です。春になりましてバーベキューグッズがたくさん出ています。結構オンラインだとサイズ感わからないと思うんですけども、かなりワイルドな大きさですので、できれば現物を見られた方がいいですね。他の並びと比べたらすごい大きなトングだなってわかりますよね。これもうすごいんですよさらにすごいものがありまして、見てください。急に工具みたいなの売っててすごいびっくりしたんですけど、伝わりますかね、このホームセンター感。こちらはピザ用のシャベルということです。これからバーベキューされる方いかがでしょうか。続きましては一緒にルームセットを見ていただきたいっていうコーナーなんですけど、ここ最近で一番心臓が跳ね上がったルームセットでして、まずこのソファー前のテーブルがですね、トンスタードシリーズでとっても綺麗なんですよ。でさらにテレビボード、ウォールシェルフ、あとデスクがですね、同じシリーズのものが使われていて、天然素材がとても雰囲気いいですよね。そして私が大好きなダイニングテーブルとダイニングチェアっていう最高の組み合わせ。かなり個人的な趣味も入ってますけども、このフロアライトもすごく人気ですよね。大人気ソファーのソーデルハムとのコーディネートもとっても素敵です。デスクスペースもすごく素敵ですよね。フリークソースシリーズのデスクとなっています。こんなモダンなチェアとデスクライトと組み合わせても可愛いんですね。私もこのウォールシェルフ使ってるので、すごくコーディネート参考になりました。こちらのウォールシェルフすごくおすすめで、賃貸の方でも簡単に設置することができると思います。こういう作りになってまして、ここにね石膏ボード用のピンを留めるだけで設置することができるので、とっても簡単なんですよ。なのでネジで大きな穴を開けたくないっていう方にもおすすめな商品となっています。続きましては新商品です。フリー閉店というソファーベッドなんですけども、こちらの新しい色味がすっごく可愛かったです。これはなかなかオンラインではわからないですよね。生地の感じってとってもね可愛いんですよ。全然ピント合ってなくてすいません。このテクスチャーがすごい豊かなツイード調っていうんですかね。で色もちょっと茶色がちょっと混ざったグレーっていう感じでとっても素敵でした。このフリー閉店は IKEA で一番人気のソファーベッドです。この間コメントで4年使ってて初めてここに収納あるのを知ったってくださった方がいていやめっちゃ笑いましたね。そんなことあるって言って、この左側の長椅子の部分が全部収納になっています。ソファーベッド簡単にね変形できるのもいいですよね。もうこれ片手でヒューですから、ヒューって。新生活の時期ということもあるので、ちょっとベッドも紹介したいと思います。 IKEA ではこちらのマルムシリーズが一番人気だと思います。勝手な想像。こちらマルムのチェストが後ろに置いてますけども、非常にシンプルで人気があります。シリーズでコーディネートすることができます。で私が先ほど大興奮していたルームセットにも置いてあったトーンスタードシリーズからもベッドが出ています。日本ではこの濃い色のものしかちょっとベッドは出てないかもしれないんですけども、非常に素敵ですよね。この背後にチェストとサイドテーブルが置いてありますけども、サイドテーブルの下にバスケットを組み合わせておくのめっちゃ良くないですか？組み合わせどれも月板仕様になってまして、ちょっとお値段はするんですけども質感がとってもいいシリーズになっています。続きましては新商品を紹介します。こちらアカシア材のシェルフが新しく出ています。デザイン性のある棚になってまして、上に行くほどスペースが狭くなっていきます。アカシア材の質感がすごく可愛いですよね。で同じくベンチも出ています。結構ミニサイズなんですけど、かえって置きやすくていいかなと思いました。足元もちょっと物を置けるようなデザインになっています。靴とかも置けそうですよね。お値段もとてもお手頃でいいなと思います。ベンチ私もインテリアでよく使うんですけども、やっぱり可愛いんですよね。これ飾り棚にしても可愛いですし、座れるしっていうので、うちの子供はプーフに座ってベンチを机にして宿題したりもしています。この右に映っているサイドテーブルはスコクスターシリーズのスツールの上にグラドムのトレイを置いたものになります。結構可愛くないですか？乗せてるだけなので、端っこの方に重たいものを置くとステーンってトレイが回転してしまうと思います。トレイを失ったグラドムはこのようにIKEAのスカーラというトレイを置いてテーブルとして使っています。続きましては新商品の購入品を紹介します。
プルータという IKEA では定番の保存容器があるんですけども、そちらの新色が出ていました。というかリニューアルですね。耐熱が121度、寒い方はマイナス20度となっています。電子レンジ OK だけど121度までですよっていうのがちゃんと記載があります。冷凍いけるのありがたいですね。プラスチック容器で結構コメントでプルータブルーが出てますよって以前から話題にはなってた商品なんですけども、私は初めて購入してみました。結構この締まりがねぴったり締まるってわけではないので、汁物などは気をつけてください。ちょっとお弁当には向かないかなと思います。すごい軽いんですけどね、ガラス製と違って。で使わない時はこんなに綺麗に重なるので、小スペースにしまえるのはすごくいいなと思います。あと食洗機から出した時に、これは他社製のものですけども、ここに水が溜まるのがちょっと嫌だったんですよ。縁っていうんですか。それはプルータはちょっとだけ溜まる、ちょっとだけは溜まる、だいぶマシでした。あと冷凍でどれだけ使っていっても耐久性があるかっていうのはこれから観察していきたいなと思います。プルータもしお使いの方いらっしゃいましたらどうですか？強いですか？ぜひコメントで教えてください。もし IKEA に行かれましたら、このソフトクリームコーナーに新しくベビーカステラが追加されたのでチェックしてみてください。前までは前橋店限定だったんですけども、他の店舗でも買えるようになったみたいです。なんと1個20円で1個から買えます。すごいですよねちょっと甘いんですけど、お子様は好きな味なんじゃないかなっていうふうに思います。こんな一口サイズ感となっています。で改めてこれ買ってよかったなっていうものがあるので紹介したいと思います。それはこちらのスマートプラグです。以前一応動画でも紹介したんですけども、 IKEA のスマートプラグとっても安いんですよ。Wi-Fi に接続したりせずにリモコンと接続して使う分には最強に安いっていう風に紹介したんですけども、ただハブと組み合わせて使うのがすごく便利だなと思いまして、別売りなんですけどもね、それをねもう改めて紹介したいなと思いました。でこちらが IKEA のリモコンでして、こんな感じでめちゃくちゃ反応速度いいの分かりますでしょうか。ハブを使うと何がそんな便利かと言いますと、この iPhone のこの画面から操作できるのがやっぱすごい便利だなと思います。いろんなアプリありますけども、この画面でオンオフできるのは本当に便利です。ここでオンオフできるようになるには Apple のホームキット対応のスマートプラグを選ぶ必要があります。 IKEA じゃなくてもいいんですよ。ただホームキット対応のスマートプラグが結構お高くてですね、私計算したところ7個以上スマートプラグを使うのであれば IKEA でハブを購入しても安くなるという計算になりました。前提条件はちょっと画面に書いておこうと思いますけども、いかがでしょうか。ほんと照明ごとにスマートプラグって使いたくなるので、やっぱスマートプラグがこの値段で買えるっていうのは IKEA すごいなと思います。ハブがちょっと高いのが気になるんですけども、ぜひご検討ください。はい、最後までご視聴いただきありがとうございました。もしよかったらグッドボタンとチャンネル登録していただけると嬉しいです。またすぐ次の動画でお会いしましょう。Down, let's do it all night. When never getting sober, never getting sober.